ほらが相手だ。はっはっせいほらの全力だ。何このフリーザが。ほらに任せろ。お遊びはこれまでだ。ふん、かっこいいスーパーエリート参上。好き勝手にはさせないぞ。クーラ機構戦隊。負けられない。ほらに任せろ。負けられない。好き勝手にはさせないぞ。やっちゃおう17号。いいだろう、2人がかりだ。ほらが相手だ。これがスーパーサイヤ人だ。はっはっせいおい行くぞ。何このフリーザが。手間かけさせやがって。貴様が誰であってもくたばりな。好き勝手にはさせないぞ。私が始末してやろう。一気に決めてやる。任せておけ。諦めんぞ。俺は惑星 M2 総司令。さあ決着をつけようぜ。おめえをぶっ倒す。これがスーパーサイヤ人だ。はっはっせいおい行くぞ。何このフリーザが。お遊びはこれも。行きますよ。負けるわけにはいかん。ちょっとだけ付きお遊びはこれも。暇つぶしですか。貴様が誰であってどうやって殺そっか。なあ
おめえはオラに勝てねえ。ありゃはっはっくせいありゃおりゃ行くぞ。やべっ。何をしているカカロット。サンキューベジータ。ファイナルうっとうしいハエめ。かっ犬知らずのいけー。行きますよ。父さん、やってみます。よし、ほんおい、おめえの力見。貴様が誰であっ恐怖のショーを始めようか。おめえをぶっ倒す。うわっはっはっくっはりゃ行くぞ。何？おお、そんな。行くぞ。よっしゃー。少し本気出すか。ほらよっと。お前の力はそんなもの。任せてもらおう。手間かけさせ。このスーパーサイヤ人ブルーベック。任せてもらおう。さっさと勝負を。今度はこっちからやらせて。あんたなんかやっつけてやる。一徳が手加減はしない。食らいやがれ。